皆さんこんにちは。今日はこの緑のねカエルさんの続きをやっていこうと思います。で、今日やるのはこの左側半分で、今日でね完成する予定です。思ったよりもね可愛くって、ちょっとね早く完成が見てみたいです。はい、では早速やっていきましょう。
来上がりました。完成です。いやこれね思ったより可愛かったです。 20×20 でもだいぶねくっきりというかちゃんとカエルの丸っこさがね出ててすごい可愛いのが出来上がりましたね。いや楽しかった。これねほんとこの 20cm×20cm って絵がほんともやっとするんですけどすぐ出来上がるから完成がすぐ見れて私は割と楽しかったですね。またちょっと買ってみようかな。 20×20 ちょっとしたね気分転換とか時間がない時にちょこっとやるにはちょうどいい感じのものでした。はい、こんな感じ。可愛いですよねこれね。はい、じゃあね次はねまた違う種類のをねやっていこうと思います。今度はねカラフルなね猫ちゃんのだったりとかクリスマスのやつだったりとかあとステンドグラス風のやつだったりとかいろいろね今やろうと思って準備してますので、またね時間がある時に見に来てくれたら嬉しいです。はい、今回はこんな感じで終了です。ご視聴ありがとうございました。それでは。